はい、どうもこんにちは。生き物インフォチャンネルご覧いただきましてありがとうございます。ティーズガーデンの川中です。今日は3ヶ月前に投稿した動画の続きです。植物を植えられる布のカッチャクくんを土の代わりに利用したツノガエルの飼育、続きが気になっているという方もいるかもしれません。結論から言うと問題ありませんでした。カエルの飼育の床材として使えます。このカッチャクくん、本来は植物を植え付けるための布なんですけども、その布の性質とか水や汚れを吸うという特徴からカエルの床材に使えるかなと思って、実験を始めたんですけども、結果は先に言った通りですね。で、一度も交換なしでこの布が、汚れたらカエルの排泄物で汚れたら洗うっていうのを繰り返しているだけでキープができております。カエルの足の裏とかそれからお腹が、汚れてその細菌感染を起こして荒れたりというようなこともありませんでした。そうですね、一番気になっていたのはそのカエルの足がしっかり発達するのかなというところだったんですけども、これに関してもご覧の通り足腰しっかりしているようですね。足腰の発達を心配していたコメントもありましたが問題なさそうということで、ご確認ください。問題があるとしたらこの色が黒いのでカエルが少し黒ずんでしまうというところですかね。ごめん。ただこれは飼い主の都合なのでカエルには関係ないかと思います。アルビノとかだったら床材が黒でも色が黒でも体の色は変わらないのかなと思います。今撮影のために明るいところに出したのでだんだん色づいてきましたが、普段はもうちょっと黒っぽい色になっております。それは先ほども言いましたけども床材の色、明るさの関係かと思います。カエルが間違ってこの布を誤飲してしまう、誤食してしまうというようなことはありませんでした。それはこの布の繊維がそれほど長くないので、口の中に入り込みにくいのと、あと一枚布なので水を吸うとかなり重くなるんですね。ということでもし仮に一回口の中に引っ掛けてしまっても、すぐにカエルの方がこれはもう動かない、口の中に入らないと判断して吐き出してしまうということで、それで誤飲誤食してしまうことが少ないということでしょう。そして繊維はループ状になっておらず毛羽立っているまっすぐな繊維なので、ツノガエルの歯が生えてますからね、ツノガエルの歯にループ状の繊維が引っかかって取れなくなるということもこのカッチャクくんではありませんでした。それから壁面に接着していたエアプランツチランジア、こちらの方一部は枯れてしまったんですけども、丈夫なこのイオナンタとか、これはカプトメデューサーですかね、これは日々の霧吹きで健康に育っています。でこのカッチャクくんが下についてしまうとね、常にこう水を吸い上げてしまい、常にこうびしょびしょの壁に触れていると腐りやすくなってしまうんですけども、ちょっと開けているのでこの下の空間を開けているので、この辺りは枯れちゃったんですけども、後の株は元気に育っています。カッチャクくんは有限会社ピクタから販売されています。一部の店舗やそれから通販などでも見かけますので、気になっている人はその辺りから探してみましょう。どうもいつも生き物インフォチャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。何か参考になったよという点が一つでもあれば幸いです。よろしければ、チャンネル登録とそれから高評価ボタン押していただけますと、また私のモチベーションにもつながります。それでは今後ともよろしくお願いいたします。今回もご視聴ありがとうございました。